こっち？こっちかな。为啥？混んでる。ね、なんかこっちまであると分かんなかった。日本語無料なのとかってなんか。2番、こっち？サラデーンだ。まっすぐかな。場所わかる？おばちゃん？おばちゃんってどこだ？鍵？あ、本当？先の方か。ここカオマンガ。これは違うよね。おばちゃん顔そうよ。
違う。これ違うね。これは違うね。まだ先かな。Bye.